こんにちは、参議院議員の西田昌司です。今日は、4月の18日の、月曜日であります。今日はですね、ウェブ版の、フラッシュにですね、これは4月16日、17時51分配信だそうですけれども、自民党の西田昌司議員が陰謀論者の、著者と、対談で批判殺到、ウクライナ侵攻は大東亜戦争と同じ構図とも主張ということでですね、私が、元駐、ウクライナ大使の馬淵睦夫先生と、週刊西田で、対談してまして、今まで2回出てまして、あと3回、あと2回、計4回で、これ放映するんですけれども、大変、好評で、皆さんから知りたれてるんですけれども、このフラッシュの方ではですね、とんでもないと。ということで、まず、自民党関係者から、西田議員は馬淵議員が親ロ派とは知らずに対談がセットされたではないかと。発信力のある西田議員が、よりによって馬淵と動画を作るとはいかがなものかと。いぶかしぶる声が上がっていると。そしてですね、ネット上でもですね、とんでも論、こんな陰謀論者が国会にやってるという事実に、愕然としますわ。大東亜戦争とロシアのウクライナに対する大量殺戮が何がどう何なのか理解できる人がどこにいるんだろうといった批判的コメントが多く寄せられているという、まあ、批判記事なんですけれども、私はフラッシュの方に、申し上げたいのは、まず、フラッシュの記者と一度たりとも会ったこともないし、取材の申し込みもないんですね。で、ただ書いてあるのはですね、私が、この対談で話している内容が、書いてあるんであります。で、そういう意味では私の宣伝をしてもらってるんですが、問題はですね、この批判がネット上でも、このたくさん出てるというように書いてあるんですが、これ私の週刊西田の、ぜひこれを見ていただいて、ここにコメントがたくさん寄せられてるんですよね。で、ほとんどが、よくぞ言ってくれたと、わかりやすい説明でよかったという、評価されている方がほとんどです。ほとんどです。で、これをですね、見て、なんで批判が殺到しているというふうになるのかね。ここがまさに、このフラッシュの問題点。まあ、フラッシュだけではなくてですね、NHK も含めた、マスコミはですね、このウクライナ問題の真実を、書こうとしないと。まあ、初めから筋が決まってるわけですよね。ロシアが、この軍事侵攻をして、で、ウクライナの向こうの民が、大量殺戮されていると。で、これはけしからんと。で、ウクライナと共にと、ウクライナを応援するのが我々日本人の務めだと。まあ、こういう筋書きに基づいて全て書いてるわけです。ですから、それに疑問を呈したりですね、反論する人間にはですね、徹底的に、これはもう、とんでもない奴だという形で、葬り去るという、まあ、こういう筋書きになっていて、で、私もそういう筋書きの中の、この異端者の一人として裁かれる立場で、書かれたんでしょうが、しかし、書くのは自由なんですけれどもね、何度も言ってますが、まず一度でもですね、私に取材の申し込みをしたのかと、まあ、してませんね。で、しないで一方的に書いて、しかも事実じゃないんですね。ネット上で批判が殺到してるなんてことはありません。で、私の京都の事務所も、それから、東京の事務所も含めてですね、そういう批判の声はもう全くありません。むしろ、よく言ってくれたという評価されていることばかりですし、自民党の中でもですね、私は、この、今の一方的な、この考え方で、国政を、この、預かっていくと、これとんでもないことになると。しっかり全体的な話を見るべきだということは何度もお話しています。これはもう安倍総理にも、岸田総理にもお話をしていることであります。で、ただ、それぞれの、まあ、役所というのはね、まあ、それぞれまた、大きな政治家は、立場論がありますから、彼らは発言が、この、慎重な発言ですけれども、私はむしろですね、この、そういう政府側に入ってる人間じゃない、一国会員だからこそですね、堂々とこの問題提起をさせていただいているわけなんですね。で、まさに、そうしたことを、報道するのが私は、報道だと思うんですけれども、まあこれ何度も言ってますけれども、財政危機論の話も含めですね、こういう、ウクライナ問題も含め、
この報道の震源地はどこかというと、西側、もっと言えばアメリカ発のですね、その通信社から出てきている情報が、メインになって全部言われているわけですね。で、自分たちで本当に確認した人がことがないと。で、私はいろいろ、この知り合いの方で直接ウクライナに社員がいてですね、その方がどう言っていたかという話も聞いております。で、聞いておりますが、それまさにこの馬淵大使との対談の中で言っていることが真実だということなんですよね。ですから、まあ批判はするのは自由なんですけれども、本当にこの体制というのは治らない。完全に思考停止になってですね、一方的な思惑を持っている方の意見に誘導される。しかもその意見が間違っているという人は今度は封じ込みようとする。これはどっか間違ってるんじゃないでしょうかね。で、この同じ構造が実は財政破綻論にも言えるわけですね。で、財政破綻論については、これはこの前、決算委員会でも、とうとう、鈴木大臣が日銀の保有分の国債については利払いも、償還もですね、財政に負担を与えないと。まあ、そう考えるとですね、この事実上、国の借金ではないと。まあ、そういう趣旨の発言をですね、鈴木大臣自身がお話になっているわけです。これすごいニュースですよね。ところがこれも全く報じませんね。というのは、この今まで、マスコミはですね、財務省発の財政破綻論、財政は緊縮しなければならないと、国債をこれ以上発行してはダメになると、まあ、こういうことを一点張りで書いてきました。で、しかし、今度私の、この4月に出す小遊というですね、私の機関誌に、この経緯をきちんと文章で発表しますが、調べていけばですね、財政法ができたのは昭和22年、日本が占領に置かれていて、その制定の目的は何かというと、日本を二度と、武装させないと。で、もっと言えば、あの戦争は日本がですね、国債発行して自由に、この軍事費を、この見出すことが作り出すことができた。そのために、戦争になったと。だからそれをさせないために、財政健全化という、まあ、タガをはめたわけですね。まさに、占領国による非占領国の、まあ、こういう、財政を、コントロールする。まあ、それが現代まで来てるわけですよ。で、しかし、その方式がですね、日本にタガをはめて、必要な財政出動ができない。また、この、必要な、この防衛費をしっかり、この配分してですね、日本の国どこからも攻められないようにするということ自体、この財政法を守っていればできないんですよ。まさに、これは戦後のタガそのものなんですね。だからそれを外していくと、私が言いたいのはそれに尽きるわけです。で、ウクライナ問題もまさに、この東京裁判士官、まあ、そこに、この押し込まれてですね、とにかく、日本は、真珠湾に先制攻撃をして、中国大陸も侵略して、みんなに迷惑かけました、ごめんなさいと、という論法で、教科書にも書かれているし、歴史が作られている。しかし、いやしくも自民党の議員、いや、この保守を名乗るような議員であれば、そんな歴史がデタラメに捏造されたことはもういろんな事実が出てくる明らかなんですね。だから片方でそういうことを言える人がこと、このウクライナ問題になると思考停止しちゃうんですね。東京裁判士官に、この引きずり戻されて、とんでもないという話になるというのはね、本当に私は頭の構造どうなってるのかなと本当に心配します。まあ、いずれにしましても、今回この、ウェブ版のフラッシュさんの記事ですけれどもね、もう少し勉強して書かれたらどうですかと、申し上げたいと思います。しかし私は全然そういうことで批判されても何の意にも介していないというか、批判そのものが私に来てませんからね、そもそも。で、むしろ賛同される方がほとんどだということを申し上げておきたいと思います。フラッシュさん、宣伝をしていただいてありがとうございました。